ね、こちら台風だったからね、チュールが買えないとね、いけない、足らないと食べれないと、猫ちゃんたちがかわいそうだって言ってね、昨日なんとチュール届いたのよ、レターパックで。嬉しいね。本当に助かったね。だからあなた毎日食べれるのよ、こうやって。噛まないですよ。たくさん出てますよ。噛まないで。一生懸命出してますよ。手がこんな腱鞘炎になるまで力いっぱいですよ。ほらほら、ほらほら。はいはい。はい、出てるでしょ、いっぱいね。はい。